つか運命の人と出会うみたいなことだよね。楽しいことはいけないことじゃないと思うけど。だけど、なんでテレビアニメ？他にもいろいろあったのに。ポジティブっぽいけど、こうきくんが言うとなんかピンとこないのはなんでだろう。うん、ちょっと理屈っぽい方が、やっぱりっぽいね。したいの？は、神様、彼氏が急にギラギラな野心に目覚めてしまいました。他にも理由があるんだ。少なくとも大切な娘はずっとコウキ君の味方だから。録音事件のパソコンでいずれを変換すると明日って出てくるよ。いずれ、行っちゃう？プロポーズ？どうかな？
こうきくん、ムードとか雰囲気とか作ってくれないからな。楽しみだな。ワクワク。そうなの？おう。そっか。うん。私も可能な限り、こうきくんをお手伝いするね。そうだ。本当に切森先生と組んでみるっていうのは、どうかな？いろいろあると思うんだけどな。もうそんな顔しないで。忘れたの？芋サラダ先生と鹿くんは永遠にコンビなんだから。玉光賜りました。お疲れ様でした。ほぼ打ち合わせた通りではありますが、さらなる創意工夫の跡は見られました。この調子で頑張っていきましょう。しかしよく許しましたね。まさか知らないのですか？ロクオンジさん、切森先生を含めた合作のコンペを行うことに合意しましたよ。幸せな気がするんだけど。なんかラジオっぽくなってない？こんにちは。こんにちは。ちは。しかもみんな同調してるし。